皆さんこんにちは。真心お届けアサネットクラブ。この番組は株式会社アサネットワーク代表の石井とライフサポート事業部の福森でお送りします。もはや2月になりましたね。早いですね。一番寒い時になりました。もう日々日々震えながら帰ってきます。そうですね。その前は厳しいですね今ね、はい、もう1ヶ月経ったんですけども、この年末年始、まあ、お正月に向けてですね、はい、どんな問い合わせとかご依頼が多かったですか？はい、この時期ですね、お庭周りの問い合わせが急にやっぱりね、減ってまして、そうですね、その代わりに家の中の暖房系のねトラブル、エアコンがちょっと温まらないで、石油ストーブがつかない、ファンヒーターが調子悪いとかね、うん、あと年末年始は防犯に皆さん意識がいくので、はいはい、ちょっと怖いニュースとかもありましたもんね。インターホンをカメラ付きに変えたいとか、それとか家の玄関周りに防犯カメラをつけたい、セキュリティをつけたいとかね、そういう方も多かったので、まあ、季節柄いろんないつもと違う仕事が入ってきましたね。なんか水のトラブルもあったとか。ありました。あれは12月の28日ぐらい、もうほんのまの年末によく CM である水道トラブルなんちゃらというのがありまして、はいはい、行ったら本当に水が噴き出てて、うん、まあ、それを止めるのがね大変やったなと思いながら、まあ、そういうのもしてますよということでね、はい、そう、 うちの会社もだいぶ前から真心サポートといって、ちょっとした皆さんのお困りごとをね解決するっていう形で2014年からさせてもらってたんですけども、はい、最近はアトム電機さんにね加入してからは電気関係のトラブルとか、そうですね、水道は昔からやってましたけども、はい、多岐にわたるを解決するように今頑張って走り回ってる、はい、ということですね。本当にね頼っていただけるのがありがたくて、ね、まあ、どんな些細なことでも電話いただければお答えしていってますので、はい、ぜひお気軽にお問い合わせいただけたらっていう、そういう会社です。そうですね、ありがとうございます、はい、家電のことで言うと、まあ、この、まあ故障であったりとか、はい、まあ、この寒い時にエアコンが止まってしまうとか、はい、そういうこともあったかと思うんですけども、はい、そこで何かちょっとこうアドバイスみたいなのがございますか？はい、結構トラブルになった機械っていうのが皆さんねやはり長く大事に使ってらっしゃる機械が多かったです、うん、はい、で中には35年経ったエアコンですとか、まあ、言うてもやっぱり15年、うん、20年経った機械っていうのを大事に使われてて問題なくね使ってらっしゃったんですけども、やっぱり突然やっぱりそういう機械ってトラブルが起こるんですよね。でなおかつやっぱりそういうトラブルを追いかけていくと、やっぱり電気代っていうこの時期ならではの悩みもお客様が同じように相談されてきたので、まあ、それはやっぱりたくさん電気を使う機械を今時のね何十年も前の機械から買い替えていただくとすごくエコになります、うん、なんか修理も部品が入らないとか。そうなんです、やっぱり製造打ち切り後、うん、7年から10年とかでもうメーカー側で もう、ね、部品をもう持ってないっていうことがあったので、私もできたらそれをね、なんとかこう修理しながら少しでもなって思うんですけども、ね、うん、実はそれよりもお得な方法がある。そうですね、今ですね修理をしてやっぱりなんやかんやでやっぱり 4,5 万ちょっとしたことでもメーカーを呼んでとなるとお金かかっちゃうので、またそれを直したとしても例えばエアコンですとね大きい部屋をずっと温めようと思ったらやっぱり月間で1万円以上1万5000円とかそれぐらいの電気代が最新の機種と比べたらかかってる状態なので、もうそういう感じだと思い切ってこういう原料燃料高のこういう時に変えといた方がいいかなと思いますね。その今まだ使えてるからっていうところでなかなか買うタイミングっていうか踏ん切りがつかないっていう人が多いと思うんですよ。でそのタイミングなんですけど、実はですね今割といい時期に入ってまして、うん、エアコンを例に挙げるとその2023年モデルっていうのが年末からどんどん出てきてまして、新しいモデルですね。そうですね、新機種が出てまして、それがまあ出揃うのが2月終わりとかねそれぐらいになるんですけども、その旧型機種といっても性能はほぼほぼ変わらないんですけども、
その機種の値段が例えば15万円以上の商品とかでしたら、やっぱり8000円とか1万1000円とか、まあ、1万円前後ですね、うん、先月と比べて安く、まあ、1ヶ月前と比べて、そうなんです、ちょうど入れ替わりの時期なので安くなってるんですよね。ですから冷蔵庫とかエアコンとかそういう大型の機械の高額商品ほどやっぱり割引率が今高くなってます。何も一番最新のやつ買わなくても、そうなんです、1年前のやつでそんな安くなるよと、はい、エコ性能もほとんど変わらないですし、うん、でそこに今プラス民営省エネ家電購入応援キャンペーンっていうのね、先月もねこれお伝えしたんですけども、今しかないキャンペーンなんでね、このお得なポイントキャンペーンを、ね、ぜひ使っていただきたいと。このポイントの説明をちょっとお願いします。はい、これは合計15万円以上の商品の購入をしていただいた場合、3万円分のポイントが交付されるという民営県の県民限定のキャンペーンですね。で10万から15万円の場合は2万円、5万から10万の場合は1万円という感じなので、15万円の商品やったとしたらば3万円がまあ値引きというか、そうですね、安くなるんですね、安ポイントで返ってくるんですね、まあ、還元されるということですね。そうですね、さっき言った1万円前後去年よりも安くなってるってことだったら合計4万、4万ぐらいお得だ、うん、高いいい機会ほどやっぱり、うん、ね、お得に買っていただけるっていう、そういうあんまりない、ね、チャンスです。このキャンペーンはいつまでですか？これがポイント購入対象期間っていうのが2月の末までなので、今月いっぱい、そうなんです。ですから今やったらまだ設置も含めて間に合いますのでね、うん、ぜひ早めにご相談いただければ一番お得な機種っていうのを提案できますのでね、うん、そのね、お部屋にあったあるいはライフスタイルに合った商品をおすすめできるということですね。そうですね、使い方を聞いた上で、うん、それと今までと使い勝手がそんなに変わらないとかね、うん、逆にもっともっと便利にとかね、うん、いろんな要望を聞いた上で提案させていただきまして、まあ、取り付けなど説明それでメンテナンスも全部アサネットワークうちの会社で我々でさせていただくので、そういう安心感をね、買っていただいた後も続くと思っていただいたらいいかと思います。実際購入いただいた方の感想ってどんなんですか？ね、気軽に聞けるんで安心っていうのと、どこの誰かが来るかわからんっていうのがないんで、とてもこういいわというのをおっしゃっていただけますね。実際商品性能とか、商品はねもう段違いで、昔使ってたやつよりももう温まり方が断然違う、足元があったかくてもう石油ストーブ補助で使ってたらいらなくなったとかね、まあ、そういうお声もあるんでね、今時の家電の便利さっていうのもお伝えできますので、またこれからそれでね10年15年とね、そうですね、はい、ね、はい、まあ、そういうお得なキャンペーンのお知らせでした。はい、ぜひこの機会にですね大きな家電、特にその、はい、エアコンとテレビ、冷蔵庫ですね、エアコンと冷蔵庫、はい、お得ですので今はおすすめですね、はい、その辺のお買い替えをご検討いただけたらと思います、はい、お願いいたします。はい、今回は先月に引き続き省エネ家電購入応援キャンペーン、この三重独自のキャンペーンについて、はい、ご説明させていただきました。はい、ぜひねこの機会に買い替えていただきまして、暖かい冬をお過ごしください。はい、また風邪などひかないように皆さん暖かくして過ごしてください。それでは皆さん、さよなら。あっちどっちそっち ABS